いろいろ大変ね。頑張ってトリミングしたとにさ、とんがり帽子やらパッツンやら言われて、その上今度は何？毛が飛び出してきたって？師匠、こっそり気配薬でも塗ったっちゃなかと？それともあれやろうか。年よ、年。おじいちゃんになったらさ、眉毛が長くなる人がおるやろ。あれと一緒やろ。富一さんって誰？師匠、毛を切ってもらったみたいです。よかったね、師匠。そういえば、私もご飯食べたらなんか眠くなってきた。こりゃダメだ。おやすみ。